それでは休憩を閉じ、会議を再開いたします。次に10番、長岡浩二議員。10番、長岡浩二です。通告に従って一般質問をします。それぞれ答弁を求めます。伊豆市の活性化、住みよい町づくりを進めるにあたり、以下の質問をします。質問が多岐にわたります。いろいろ迷惑をかけますが、よろしくお願いいたします。1番、雇用の安定と確保について、括弧1番、静岡県内の2018年3月時点の県外大学卒業者の U ターン就職率が 37.6% と、前年より悪化しています。伊豆市の UIJ ターン、就職のさらなる促進を図るよう、静岡県とも連携し、就業支援の充実を図ることが急務となっていますが、どのような対応をしたのか、また今後の対応をどのように行っていくのか伺います。括弧2番、有効求人倍率はここ数年高い水準にありますが、非正規雇用の求人割合が正規雇用よりもう高くなっており、労働力人口が減少する中、より安定した雇用の創出が必要となってきています。有効求人倍率が示すとおり、雇用の場の確保は改善傾向にありますが、雇用のミスマッチの解消やキャリアアップのための支援も必要です。伊豆市において均等な雇用機会の提供に関することや、労働条件に関する情報など、関係機関との連携を通じて、各種啓発に努めなければなりません。どのように考えますか。括弧3、2019年4月より、改正入管法が施行され、今後、外国人労働者が増加してくると思います。この方たちが安心して働くことができ、市民と同様に受け入れられるような対応をしなければなりません。また、地域とのコミュニティに関しても整備が必要と考えますが、現在はどのようになっていますか。今後の対応はどのように考えているか伺います。括弧4番、多様な働き方推進の基盤としての健康経営の視点は重要です。健康で生き生きと働き続けられる環境は、職員などのモチベーション向上や離職率の低下につながることから、健康経営に関する事業主への周知と町内の取り組みはどのように考えているのか伺います。5番、伊豆市における事業所のほとんどが中小企業です。現在、地域経済及び産業を活性、発展させるためには、融資などを積極的に行い、既存の企業の経営基盤を安定させ、さらに企業家の育成や技術の育成及び人材確保が欠かせません。雇用の確保、創出と合わせて、中小企業に対し、行政としてどのように支援し、その取り組みはどうか伺います。6番、地域雇用の創出には、企業誘致を推進していくことが必要であります。新たな税収の確保や地域振興なども効果が期待できることから、既存企業や関係機関などと連携を取り、積極的に進めなければなりません。雇用の創出と企業誘致について、今までの実績と今後の取り組みを伺います。括弧7番、人口減少に伴い、労働人口が減少していく中で、高齢者の雇用促進が言われています。働く意欲のある高齢者が、年齢に関わりなく、豊富な経験や技術、能力を生かして、企業や地域で働くことができる環境整備や、就労支援、情報提供、相談窓口の一元化等、対応が必要と思いますが、どのように考えているのか伺います。沖縄2番、誰もが活躍できる社会の実現について、括弧1番、
労働者の団体である連合も、従業員が子育てや介護に従事することや、男女がお互いに人権を尊重し、個性や能力を発揮することができる社会の実現を目指し、男女共同参画を推進しています。国においても、女性の職業生活における活躍の推進に関する法律である、俗に言う女性活躍推進法が平成28年4月1日に施行され、今までも各種取り組みを行っていますが、実態としてはなかなか進んでいかないように思います。より実効性のある取り組みを今後どのように取り組んでいくのか伺います。2番、現在ほとんどの世帯が共働きをしており、子育てや介護を抱えながら仕事をされている方も多く見られます。このような方たちが安心して働くことのできるような行政サービスの充実及び取り組みについて伺います。3番、ワークライフバランスは家庭内における男女がお互いに協力し合い、仕事と家庭の両立を図り、それぞれが調和の取れた生活を営んでいくライフスタイルです。従来の男性型中心の労働慣行を見直し、男性も家事、育児、介護等の家庭生活に主体的に参加できるよう、行政の立場から積極的な意識啓発が必要と考えますが、今後の取り組みはいかがですか。3番、大きな3番、子ども子育て支援について、各一番、共働き世帯の急増により、子ども園や保育園における低年齢児の待機児童問題解消があります。毎年状況が変化していく中ではありますが、引き続き待機児童ゼロを目指し、できれば誰もが希望する子ども園等に入れるように取り組みを期待しますが、現状はいかがですか。過去2番、静岡県の平成30年度静岡県子どもの貧困対策計画の評価書は、全体として着実な進捗が見られると報告がありましたが、伊豆市において一人親家庭への負担軽減策や子育てと仕事の両立支援策、そして地域社会に子育て支援を取り巻く取り組みを期待しますが、現状どのような施策を行っているのかお聞きします。3番、全国的に重大な児童虐待事件が後を絶たず、相談件数も増加していると伺っていますが、子どもの命と安全を守るために関係機関ともよく連携を取って相談体制の強化を図り、早期に対応でき、適切な保護ができるよう希望しますが、取り組みを伺います。4番、町、人、仕事と地方創生事業は人口減少に歯止めをかける事業であり、その事業取り組みは多岐にわたっています。目標値と実効性がずれないように有識者との検討を十分に行って、人口減少に歯止めをかける地方創生事業のさらなる取り組みを期待しますが、市長の考えをお聞きします。4番、大きな4番、豊かな教育環境の実現に向けて、1番、時代を担う子どもたちの教育に関して、これからはより一人一人に対して指導が行き届くようにしていくことが必要です。それぞれの個性や能力の伸長を図ること、生きる力を身につけることができる学習活動の充実を図るため、子どもたちが楽しく学び、仲間と楽しくすることができる環境を地域、家庭とも連携し推進していくことが大事だと考えますが、考えをお聞きします。2番、特別な支援を必要とする児童、生徒及び外国籍の児童が増えていると言われています。教員の専門知識の習得と向上と、それぞれに適した支援体制の強化が必要と考えますが、考えをお聞きします。3番、教育施設に関する環境の整備を図っていると思いますが、多様化に対応した設備環境の整備が急務となっていますが、これからの対応をお聞きします。にぎわいのまちづくりについて、
一角一番、商業施設支援や観光事業に積極的な取り組み、にぎわいのあるまちづくりが必要です。今後、または将来に向けた展望をお聞きします。6番、交通弱者支援について、1番、高齢者による交通事故が全国的に多発している状況であり、運転免許証を返納される方が増えています。そういう方たちを含めた交通弱者支援のための施策を伊豆市の実情を勘案し、充実を図っていかなければなりません。伊豆市の対応をお聞きします。広域連携について、1番、広域行政について、交通や医療、防災など市民の活動範囲が拡大しています。広域的な対応が必要な状況になってきており、市民のニーズも広域的な行政サービス、施設利用や各種届け出等を求めているように思います。可能な限り近隣市町と連携を取っていただき、みんなが同じような行政サービスを受けられるようなシステムが必要と思います。今後に向けて広域連携ができるような研究、検討が必要と思いますが、どのように考えますか。過去2番、災害発生時に特に配慮が必要な方、高齢者、障害者、外国人、乳児等に対する支援について、日常から地域社会ネットワークを構築できるように、市がそれぞれの連携を取って、被害者を出さないような防災の広域連携が必要と思いますが、伺います。以上、よろしくお願いします。ただいまの長岡浩二議員の質問に対し答弁を求めます。市長。安定した雇用は豊かな人生設計の基盤ですから大変重視をしております。個々のご質問について産業部長に答弁をさせます。続いて産業部長。はい、議長。それではお答えをさせていただきます。まず1点目、UIJ ターン就職の促進については伊豆の国市と共同で合同就職説明会を開催をしております。就業希望者には高校生や県内外の大学生も参加しており貴重なマッチングの場となっていることから今後も継続をしていきたいと考えております。また若い世代の人口確保と中小企業等の人材確保を図るため市内事業所で働きながら奨学金を返済する従業員に奨学金返済支援を行う事業所に対し補助金を交付する中小企業等奨学金返還支援制度を創設し令和2年度予算に盛り込みました。既存制度の継続と新たな制度によりUIJ ターン就職の促進を図ってまいります。2点目、雇用機会や労働条件に関する啓発について市ではハローワーク三島と連携して修善寺駅南に伊豆市職業相談室を設置し職業相談紹介サービスを行うほか関係団体からの雇用機会や労働条件に関する情報を市ホームページ FM 伊豆や各支所の掲示板に掲載し、その告知や啓発に努めております。3点目、外国人労働者を受け入れる環境の整備について、本年度から商工会が中心となり、外国人受け入れ事業説明会を開催し、外国人受け入れ事業の推進に着手したところでございます。今後も関係機関と連携し、受け入れ環境の整備に向け取り組んでまいります。4点目、健康経営の周知につきましては、商工会が加盟企業へ向けて資料のメール配信による啓発を行っており、今後はこの商工会とも連携しながら、健康経営の周知を図ってまいりたいと考えております。町内の取り組みですが、各種研修の実施や職員事務改善、提案制度により、職員のモチベーション向上に取り組むほか、農産業デーの設定、
健康診断やメンタルヘルスチェックの実施、産業医による健康相談などのフォローを行っております。5点目、中小企業に対する支援について、市内事業者が借り受けた事業資金への利子補給を行い、資金融資の円滑化を図るほか、創業セミナーを年2回開催し、市内での企業創業を支援しております。雇用の安定や確保、創出のためには中小企業の振興が大切なものであると認識をしておりますので、その支援につきましては引き続き推進していきたいと考えております。6点目、企業誘致の実績について、天城東間地区の東京安くやフラット月ヶ瀬、修善寺地区のベアードビール、中伊豆地区の生活協同組合連合会など、私有施設だけでなく民有地への企業進出もあり、雇用の創出もできていると考えております。今後とも関係機関と連携し、積極的に企業誘致支援を推進していきたいと考えております。7点目、高齢者の雇用について、修善寺駅南の伊豆市職業相談室において、月1回開かれるシルバー人材センター入会説明会の支援を行っております。その他、県においても高齢者新規就業支援事業を行うなど、高齢者の知識や経験は、多くの企業にとっても大変重要な人的資源となることから、今後とも関係機関と連携し、推進を図ってまいります。以上でございます。それでは再質問はありますか。はい、長岡議員。はい、ありがとうございました。産業部長に説明いただきました中で、中小企業等奨学金返済支援制度、これ導入していただきました。ね、私もこれ何年か前からずっとこの質問をさせていただいて、やっと、予算が下りたのかなと思っておりますが、そこでちょっと内容を聞きたいんですけれども、中小企業が人材確保を図るため、奨学金返済を支援する企業に対して、最大12万円を補助するということなんですけれども、まあ、それは 90% を補助するということは、会社としては13万3000円ぐらいまでは補助しても12万円になるということで、13万3000円の 90% は11万7000円ですか、なると思います。じゃあそこら辺までが補助できるということの計算でよろしいですね。それともう一つは、伊豆市としてですね、これ何人ぐらいの募集を企業 何社ぐらいの企業、何人ぐらいの募集を希望しているのか、そこら辺分かったら教えていただきたいと思います。はい、答弁願います。産業部長。はい、議長。まず1人当たりの金額でございますが、私ども市が、支援をする企業に対する年間の上限につきましては、1年度当たり12万円としております。今議員ご指摘の通り、10分の9ということですので、まあ、逆算といいますか、しますと企業は従業員に対しましては約13万3000円程度の支援ということになります。それから人数でございますが、来年度予算には120万円を措置させていただいております。まあ、今説明しました1人当たり12万円ということですので約10人ということで今考えております。はい、再質問ありますか。はい、長岡議員。はい、ありがとうございます。それではこれもう2月ですから、大学4年生はもうおそらく就職が決まってほぼですけども、その4月会社入った後でもこれを手続きをできるということでよろしいでしょうか。それから何歳までこれ受けられるのかちょっとお聞きします。はい、答弁願います。産業部長。はい、まず1点目でございますが、確かにもう就職が決まっている時期ということはございますけれども、こちらの制度は先ほど来説明している通り、あくまでも企業が、従業員の皆様に対して奨学金の支援を返済する、従業員に対して企業が返済したことに対して市が企業に補助するという制度ですので、まあ、そういった制度を適用いただかないとですね、企業の方に私ども市は補助する制度でございますので、まあ、そこはもしそういうことであれば当然対象にはなってくるというふうに考えております。
それから2点目の年齢でございますが、対象となる従業員の方の年齢を30歳未満というふうにさせていただいております。はい、再質問ありますか。はい、長岡議員。先ほど何年間ぐらい補助金が繰り返しますか、一人何年間というのは、作業部長すいません、お願いします。はい、答弁願います。産業部長。はい、すいません、失礼いたしました。仮に、4年制大学を卒業する、そして就職する年というのは基本的に23歳ということで、先ほどご説明しました30歳未満が対象ですので、まあ、そうしますと7年間ということに、まあ、最大といいますか、仮に大卒で就職をされて奨学金の返済を始めた方であれば7年間ということになります。はい、最初もありますか。長岡議員。まあ、この4月から湖西市でも同じようなこのシステムを、システムというか何の考え方を発表したんですけれども、湖西市ではそもそももう、去年から募集して7社から8社ぐらいはこのシステムに賛同して、もうそれを使うと、システムを使うということなんですけれども、伊豆市としては今ここで提案されて何社ぐらいの希望があるのかお聞きします。はい、答弁願います。産業部長。はい、今、湖西市の例ということでご説明いただきましたが、私ども、すみません、昨年来からこれを周知しているというところではございませんので、これからこの制度について、市内の企業の皆様、また就職、U ターン等を考えている皆様、まあ、学生の皆様にも、いろんなことで周知をしていきたいと思っておりますので、すみません、今、現時点で何社ぐらいという方、ちょっと私どもとしては、ちょっと見込みがついていないということでございます。はい、再質問ありますか。長岡議員。はい、じゃあまだその募集会社の数がわからないということなんですけれども、これからこのシステム予算を通りましたら、企業に対する説明会等は行っていく予定はございますでしょうか。はい、答弁願います。産業部長。はい、あらゆる手段を通じまして、周知をしていきたいと、説明必要になれば説明会等も開催したいと思っております。はい、再質問ありますか。はい、長岡議員。まあ、企業には説明はするんですけども、今度企業から生徒に対する、生徒というか、まあ、就職する方に対する説明っていうのが、この企業任せになるんですね、多分僕の考えだと。それは伊豆市と企業と就職を希望される方の3つの連携っていうのはあるんですか。はい、答弁願います。産業部長。この制度は直接奨学金を返済する方に対する補助ではないということでございますので、今議員ご指摘の通り、市、また事業所、そして当然に UIJ を考えられている学生の皆様にも当然周知をしなければ成り立たないと考えておりますので、企業と行政だけということではなくて、当然に就職を考えられている方々にも周知をしたいと思っております。はい、再質問ありますか。はい、長岡議員。じゃあ再度お聞きします。まあ、今の初年度に120万の予算をつけていただけましたんですけれども、2年3年と120万、240万、360万、7年後には840万ですかの予算がなるんですけれども、これは継続していかれるかどうか、市長ちょっと伺います。はい、答弁願います。市長。規模感については実際その成果を見ながらということになりますが、今引用されました湖西市は工業生産高が1兆円というものすごいまでなんですね。で、伊豆市の工業生産、製造業と建設業で150億ぐらいですから、まあ、まずはですね、この規模でさせていただいて、それが効果があれば当然また増額補正もあり得るかなと考えております。はい、再質問ありますか。はい、長岡議員。はい、産業部等法としては年間10人ということを言ってるんですけれども、総合政策部の方では、この前の前回の時に、この紙を渡されて、中小企業奨学金返済支援補助金の予定で、今後5年間で、年3件の15件を予定してるって、ちょっと違うじゃないかなって気がしてるんですけども、これ第2期総合戦略にかかる取り組みの状況についてということで渡されてるんですけども、もうちょっとダブりますけども、中小企業奨学金返済支援補助金、現在は
一件もありませんけども、年3件、延べ5年で産後15件を目標としてますということで、総合戦略と産業部との違いがここにあるんですけども、この違いは何でしょうか。はい、答弁願います。産業部長。先ほどご説明させていただいた通り、10人というのがじゃあどこからというところはまだ小佐市と違いまして私どもの見込みということでございます。総合町市と仕事の総合戦略において、目標としてやっているということでここは実績との乖離は当然出てくるんですけども決してうちが10人で向こうが年間3人かける5ということで総意をしているという認識ではなく予算としては110人分を確保させていただいたということでございます。はい、総合政策部長。すみません、いろんな解釈があると思いますけど多分第2次総合戦略にかかる取り組みという形の表だと思います。でその一番最後にですね商工会と連携した外国人労働者の雇用支援ってありますよね、はい、そちらの方も、雇用支援を行った事業者数という形で考えていただいてもいいかなと思います。だから今のその奨学金の返還ということは当然10件という形で今年予算に立っておりますけど我々がこの最終的な KPI で載せている数字につきましては、いろんなものがあるわけですけど、その中で雇用支援を行った事業者数、件数ということで3件って書いてありますけど、それについては、商工会と連携した、外国人労働者の雇用支援というのがありますので、そちらの方について、3件という形で解釈していればいいかと思います。はい、最初はありますか。はい、長岡議員。すいません。ちょっとここのところに横並びで書いてあったもんで、だから僕の勘違いかもしれません。3件と12件じゃえらい違いだなと思って、ちょっとそこの矛盾を。聞きました。では次にお聞きします。3番のですね、改正入管法が施行されて外国人が来るということで、昨日の新聞にこの記事が載っかっていました。これは県で外国人の日本語教育の方針ということで県が出している指針だそうですけれども、19日に発表されたんですけれども、ちょっと読ませてもらいます。県は19日までに日本語で意思疎通ができない県内在住の外国人を対象にした地域日本語教育推進方針を初めて策定した。そうした外国人が地域社会に参画できるようにするため、生活に必要な言葉や場面を重視した 学習を促すことを盛り込んだと書いてあって、県では外国人が生活に必要な最低限の日本語を身につける地域社会に参画できるようにすると。じゃあ市町は何をするかというと、日本人の日本人の住民も関わる日本語教育の場を作るということで、市町にも課せられているんですけれども、これについて産業部長、いいですか、できます。はい、答弁願います。はい、産業部長。今議員がお示しいただきました記事についてはすいません。ちょっと私ども詳しくは承知していないというのがところで、また勉強させていただきますが、これは3番目のご質問 の入管法、改正入管法の関係でというところで、以前、畑野議員からご質問いただいてですね、日本語、やはり外国人と雇用というのは、私どもこれからマッチングをさせていかなければならないということで、特に今年度、商工会の主要な事業にも挙げております。ですので、行政と商工会、また関係団体と連携を取りながら、外国人の就業機会の創出というのは、これから環境整備をしていきたいと考えております。その中で、県が策定したというのは、今ご説明いただいたとおり、最終的には市町にもこう日本語教育、要は言葉の壁をなくすというために、日本語教育の場を設けるということでございますので、ちょっと改めて県の施策をもう一度見させていただいた上でですね、こちらにのっとってそういった環境づくりというのは進めていきたいと考えております。はい、再質問ありますか。はい、長岡議員。はい、じゃあすいません、4番に、お聞きします。多様な働き方推進の基盤となっている健康経営の視点ということでちょっとお聞きしますけれども、最近いろいろ社会会社の中ではストレス社会などと言われております。健康経営って何かというと、健康管理と経営管理を一体化した言葉であって、従業員の健康を重要な経営資源として捉え、企業価値を高め従業員の健康づくりにかかるコスト、これは経費ですね、
従業員の健康を保つための経費をコストと考えて、将来への投資と考え、従業員が心身ともに健康な状態で働ける環境を整えることが重要とされています。企業の従業員が健康でうまく働けることが大事だということを言ってますけれども、行政としてですね、事業主に対してこの健康経営についてのこう、なんですか、アピールできたらと思うんですけれども、そこら辺、産業部長いかがでしょうか。産業部長ですか。はい、答弁願います。産業部長。はい、議長。先ほど の、 答弁にさせていただいた通り、今現時点では、商工会が、この健康経営というものに対する国や関係機関からのメールを会員の皆様に、メール配信しているというお答えをさせていただきましたが、健康経営という切り口から今正直行政が携わっているということはほとんどございません。そうした中で、今後は、当然に商工会とも連携しながらこの健康経営という切り口で、これをキーワードとした周知徹底をしていきたいというふうに思っております。はい、再質問ありますか。はい、長岡議員。はい、そうですね、先ほど産業部長の方でも、市役所の中でもですね、いろいろ改善計画を行っているということを聞きました。それで、ストレス診断も行っているということを聞きましたんですけども、診断をするということよりももっとそのストレスがなくなるようなこういう施策が必要じゃないかと思うんですね、市長。ストレスが、ストレスはたまるでしょうけども、仕事をしている以上は。そういった面で、職員の横の連絡をうまく取りながら健康経営をしていくということが必要だと思うんですけども、市長、そこら辺いかがでしょうか。急に振って申し訳ないんですけども。はい、答弁願います。市長。職員のメンタルの健康管理は、どこでも今大変な問題でして、県の市長会や全国市長会でも大きな話題になっています。その中で例えば警察、クレーム対策として警察 OB とか弁護士を職員として採用している例もありますし、どのような対策を取るとその職員を守ることができるのかについてはこれならということはないんですけれども、市民の皆さんとの関係もありますので、そういったその職員と市民とのありようというんでしょうかね、関係のそんなことも含めて総合的に検討してまいりたいと考えています。はい、再質問ありますか。長岡議員。職員もよく僕らもサラリーマンいて会社と従業員、社員旅行とかいろいろありまして、そういった中でのこう一緒に楽しむということも健康経営の一つかなと思っています。市の市役所の中でもストレスが溜まっている人もいるかと思いますけれども、それを払拭するような、をお願いしたいと思います。じゃあ2番にお願いします。はい、それでは答弁願います。市長。はい、活躍できる社会、統計によりますと伊豆市は女性の社長さんの比率が一番高いんだそうで、私自身も驚いたんですが、ある意味そういった社会になっているのかなと、むしろこれをどうやってうまく活用できればいいのかなと思っておりますが、個別のご家紋についてはそれぞれ担当する部長から答弁をさせます。続いて総合政策部長。それでは私から括弧1と括弧3について説明させていただきます。まず1番でございますが、当市では男女共同参画基本法に基づきまして、男性と女性がお互いを尊厳しつつ、喜びも責任も分かち合い、性別に関わりなくその個性と能力を十分に発揮することのできる男女共同参画社会の実現を目指して、市内における男女共同参画社会の実現に向けた取り組みを推進しております。また女性活躍推進法に基づき、あらゆる分野で女性の持つ力が積極的に生かされ、仕事や政策、方針決定の過程での女性の活躍を推進するとともに、仕事と生活の両立を図りながら、誰もが対等に活躍できる社会を実現させるための施策を今後も進めていきたいと考えているところでございます。各国さんにつきましては、男性が家事、育児等を自らのことと捉え、主体的に参画する動きを広めるために、市では、父親が育児や家事に関わるきっかけ作りや理解を深めるために、平成29年度から父親教室を開催しています。今年度も料理教室を実施し、
男性の家事参画への理解促進、意識啓発を図っているところでございます。また、行政が市民や企業に対する理解や意識改革を行うだけではなく、一事業所として、市職員のワークライフバランスの取れた働き方を推進し、男性の育児や家業にかかる休暇を市職員が率先して取得できる環境づくりに努めているところでございます。続いて健康福祉部長。私の方からは、括弧2番の共働き世帯の子育て支援について、お答えします。共働き世帯が増え、お子様が急に病気になった場合の保護者の不安や負担を軽減し、安心して子育てができるように、病児保育、病後児保育、また日曜日や祭日に出勤があるなどのために休日保育を実施しております。今後も多様な子育て支援の充実を図り、安心して子育てができるように進めていきたいと考えています。では再質問ありますか。はい、長岡議員。すみません、じゃあ2番について質問させていただきます。共働き世帯が増えているということなんですけども、私も2歳の孫がいます。保育園に通っているんですけども、時々ですね、お出迎えっていうのがあるんです。なぜかといったら37度ぐらい熱が急に出ると、母親のところへ電話があって、お出迎えって迎えに来てくださいと。言うとやっぱり一緒に共稼ぎしてるもんですからなかなか難しいんですけども、なんとか、抜けられるからいいようなもんですけども、うちへ帰ってくると元気になるんですよね。それが不思議に、そういったことで、今、福祉部長さんが言われたように、病後児保育、病児保育を任せられるということで大変安心してるんですけども、この病後児保育、病児保育で日曜日や祝日に保育を実施されている何人ぐらいの方がこれ利用されているのか、ちょっと福祉部長お聞きしたいんですけども。はい、答弁願います。健康福祉部長。病児保育は修善寺東こども園が担当し、伊豆赤十字病院の横にありますアパートの部屋を借りまして行っております。4月から延べ62日実施し、月に平均6人の利用がございます。病後児保育につきましては、私立こども園3園が担当しておりまして、平均月3人の利用がございます。日曜日や祝日における休日保育につきましては、東こども園と土井こども園の公立2園で実施しております。令和元年度の実績では、祝日における保育が、修善寺東こども園が1日平均4人、土井こども園では1名の利用がありますが、日曜日における保育となりますと、東こども園が1人、1日平均2人、土井こども園では4月から利用されている方はいらっしゃいませんでした。以上です。はい、最初ありますか。長岡議員。ありがとうございました。働きの世帯が安心して、子育てができるというのが一番安心なんですけれども、やっぱり子どもが、この観光業の場合には、土曜日、日曜日が忙しい環境にあるものですから、やっぱり祝日、祭日の保育というのは、すごく大事になってくると思うんですね。今後も続けていただければと思っております。それで結構です。ありがとうございました。じゃあ次お願いします。3番ですね。はい、答弁願います。市長。子ども子育て支援について健康福祉部長から答弁をさせます。はい、続いて健康福祉部長。私からは括弧1括弧2 3括弧3番について、お答えします。括弧1の誰もが希望する子ども園に入園できるか、できているかというご質問ですが、昨年の10月から3歳から5歳の児童教育、保育の保育料が無償化となりましたが、そのため最近では入園希望が3歳未満児、特に0歳、1歳の入園の希望が多くなっております。
0歳の場合、子ども3人に対して職員が1人必要となり、すべての希望通りに入園できることが難しい状況になっております。しかし、少しでも入園を希望する子ども園に入園できるようにと、毎回子ども園と調整をしながら対応しております。2番目の一人親家庭への負担の軽減でございますが、一人親家庭への支援として、児童扶養手当の給付、母子家庭等医療費助成事業、母子家庭等自立支援教育訓練給付金、高等職業訓練促進給付金の給付を行い、負担軽減を図っております。また、子ども園の入園希望等に際しての調整におきましても、一人親家庭の負担が軽減できるように調整をしております。3番の児童虐待事件の相談体制でございますが、伊豆市においても死亡には至ってないにしろ、児童虐待事件は後を絶ちません。子ども課では、家庭児童相談室と母子保健スタッフが配置されておりますので、虐待を早期に発見するために、妊娠時からの虐待防止に努めております。また、静岡県の児童相談所、保健所、警察署、民生児童委員、社会福祉協議会、学校教育等と代表者で構成する、要保護児童対策地域協議会において、児童虐待に関する情報を共有し、対応する体制で児童虐待から子どもを守る体制づくりに努めております。以上です。括弧4について総合政策部長。はい、括弧4の総合戦略についてでございますが、その推進を図るため毎年取り組み状況や事業の進捗状況を庁内的に整理し検証を行っています。またその後市民代表や産官学金労現の各分野の委員から構成する伊豆市町人仕事創生総合戦略検討会議、一般的には市民会議と言っておりますが、これにおいて外部評価をいただきながら PDCA を回し、次の施策への反映を検討しております。第1期総合戦略は今年度が最終年度となりますことから、それらを踏まえて第2期総合戦略においても引き続き効果検証を継続しながら小創生事業のさらなる推進を図っていきたいと考えているところでございます。はい、再質問ありますか。はい、南郷課議員。ありがとうございました。じゃあ、すみません、福祉部長に3番についてお聞きします。伊豆市では虐待はないということで、お聞きして、安心しているところなんですけれども、平成30年度の児童相談、ある今過去3番。あるったっか、入ってこなかったっか。ちょっと間違えた、じゃあ。そうですか、すみません。ちょっと、じゃあ、訂正します。平成30年度の児童相談所によると、虐待相談対応件数が速報値ですけれども、厚生労働省から公表されました。件数では159,850件で、前年度より26,000トンで72件、 19.5% 増えて過去最多を更新したということなんですけれども、先ほどちょっと副市長言われたんですけれども、この現在の伊豆市の状況のどのようになっていますか、その取り組みについて、お聞きしたいと思うんですけれども、ちょっと重複するかもしれませんけど、すみません、お願いします。はい、答弁願います。健康副市長。伊豆市の平成30年度の家庭児童相談室で対応した、件数といいますと、虐待という項目、内容的には身体的虐待、心理的虐待、養育を放棄するというネグレクトが多く、1064件ございました。その他には経済的な相談や、家族関係の対応が639件と続いております。先ほども申したと重複しますけれども、伊豆市では要保護児童対策地域協議会というものが設置されておりますので、関係機関であります警察とか県の児童相談所と連携を取りながら、対応をしています。また小さなケースにおきましても、その都度その都度とケース会議を開くなどという対応をしております。
再質問ありますか。はい、長岡議員。はい、以上。ありがとうございます。まあ、秘書か副秘書どっちに関与をお聞きしますけれども、1月10日ですか、あ、2月10日ですか、神戸市で、未明、要するに午前3時ごろ、小学校6年の少女が、児童相談所を訪れましたが、相談員は年齢、名前も聞かずに返したと。それでその子どもは警察に行って保護されたということを聞きましたんですけども、まあ、これはお母さんに家を出てけって言われて、まあ、出て行って助けを求めに行ったのが、相談所だった、そこで今追い返したということなんですけども、市長副支部長でも結構なんですけど、この事件に対して この感想を聞かせていただければと思います。答弁願います。市長、まあ、このケースについては詳細承知しておりませんので何とも言えないんですが、まあ、報道を見る限り高校生ぐらいに見えたということだったんでしょうか。時間帯といい、もう少し慎重に対応してもよかったのかなって気はするんですが、まあ、よそ様の件ですので。ただ、私ももう10年くらい前になるんでしょうか、ここの市役所の書面に小さな小学校1年生か2年生ぐらいの女の子が一人で来て、後で確認をしたらお母さんがここまで送ってきたというんですね。ですからこう今の親と子の関係というのがちょっと私たちの、まあ、おじいちゃんおばあちゃんもいてその田園風景でというような社会とはかなり変わっているようですので、その我々行政の側もですね、その専門的な児童相談所なり養護施設なりとこの新しい現在の新たな課題についてしっかり情報共有し合って、そして漏れなくケアをしてあげるような体制がやっぱり必要なんだろうと思っております。はい、最初もありますか。長岡議員。はい、以上。もうそうですね、私も本当にありえないっていう事件だと思います。朝の3時ごろ、子供、まあ、女の子が訪ねてくること自体がおかしい話であって、それが18歳であろうと16歳であろうと大人に見えたから返しましたということ自体がちょっとおかしい話じゃないのかなと。もっともっとこの児童相談所にしてももっと真剣に取り組んでいただければなと思って、もっと僕としてはこれはあってはならない、二度とあってはならないような事件だと解釈します。まあ、地域の子育てや支援、虐待の的確な対応については、もうさっきも言いましたように児童相談所や警察、それから幼稚園、保育園、小中学校などの関係機関と連携を一層強化して、より迅速な適切な対応を図るように、市当局にもお願いしたいと思います。じゃあ次お願い、次はじゃあ4番すみませんお聞きします。各4の町人仕事創生事業について市民検討会議で、外部評価をしているとのことですが、市民会議の主なメンバーと今年度の会議での出された意見があればちょっと以上お聞きします。お願いします。はい、一目願います。総合政策部長。はい、議長。今年度は第2期の、まあ、総合戦略ということで実施しました。先ほど言いました通り、主に産、官、学、金、労、現の、まあ、有識者の方で、構成されております。まあ、具体的に言いますと、商工会長、観光協会長、伊豆総合高校校長、主任児童委員、子育てママスタッフ代表、静岡銀行、三島信用金庫、三島労働基準監督署、三島公共職業安定所、FM1 などの14名のメンバーで構成されております。で、まあ、主な意見ということでございます。まあ、いろんな意見出されておりますが、まあ、特に、な意見といいますと、企業誘致は、まあ、なかなか難しいが、人材育成や雇用のミスマッチ対策に取り組むべきである。子育て教育に関して、伊豆市には多市町村に劣らない良い政策を行っているので、もっと PR すべきである。小中高校生がふるさとを大事に思う、誇りに思うというところに力を入れているのに、大人がネガティブな人口が減るばかり、減る話ばかりしている。伊豆市に愛着を感じる割合を伸ばすためには、まず大人が地域を好きになることが必要だといったようないろんな意見をいただいております。今後もこうした意見を反映しながらですね、総合戦略を進めていきたいと考えているところでございます。はい、再質問ありますか。はい、じゃあ長岡、4番ですね。お願いします。はい、それでは答弁願います。教育省。それでは4番について、括弧1、学習活動の充実についてと地域家庭との連携についてですが、
伊豆市の全教職員が伊豆市の学校教育の目標であるふるさと伊豆に誇りを持ち、夢や志を持って心豊かに生きる子どもの育成の実現に向け取り組んでおります。また学校家庭地域連携につきましても、多くの市民や地域の方に学校運営にご理解とご協力をいただいており、今後も地域や家庭と連携した取り組みを行ってまいります。2つ目の特別支援教育の支援体制ですが、伊豆市は特別支援教育コーディネーター連絡会と特別支援学級委員会で児童生徒の一人一人の実態を捉え、ニーズに沿った教育支援を行っております。各学校への訪問を通じ、特別な支援を必要とする児童生徒や保護者に対し、適切な支援のあり方を助言し、相談に乗っております。今後も6月に開所いたします。伊豆市児童発達支援センターとも連携を密に支援に取り組む所存でございます。3つ目の教育環境の整備につきましては、昨年、本年度普通教室へのエアコン整備で教育環境は大変改善されました。これからも外国語教育や ICT 教育の環境整備に取り組んでまいりたいと考えております。以上です。はい、再質問はありますか。はい、長岡議員。はい、すみません、ご質問ありがとうございました。1番、2番、3番を落としてちょっとお聞きしたいと思います。今年の1月20日にですね、教育構成委員会では都市小中一貫校を視察させていただきました。学び屋としての環境は本当に、まあ、素晴らしいなと、もう改めて、思いました。まあ、小中一貫校も開校3年目を迎えますが、一部の保護者からですね、6年生の卒業式がなくて生徒の存在感がない、要するに6年生も何らかのけじめがあってもいいのではないかというような親御さんもおられるようですけれども、学校としてどのような工夫をされていますか。局長、すみません、お願いします。答弁願います。局長。都市小中一貫校におきましては、区切りが6年と3年という区切りではなくて、下から行って1年生から4年生まで、そして今でいう5年生から中1まで、そして、中2、中3という3つの段階ですから、6年生の存在っていうのは一般的な小中学校ですが、そこが問いでは中学校1年生がその役割を果たして、中堅学年のまとめ役としてのリーダー性、さらにプラスアルファは小学校において今まで普通の存在であった4年生が低学年のまとめ役というリーダー性を発揮していく。ですから、ちょっと今までの6年という認識ではなくて、中学校1年生とかいう区切りの中で、で中3は当然小中全体のまとめ役、そういうポイントが今までと変わったところでリーダー性を発揮するように取り組んでいるところであります。はい、再質問ありますか。はい、長岡議員。はい、ありがとうございました。私もですね、3回ぐらい訪問させていただきまして、1年生から4年生は1つの部屋、で4、5、6、7年生が 2階の部屋、7年生、8年生が3階住んでいて、そこら辺 の割り振りがうまくいってるなと。ですから、まあ、中学1年生、それがちょうど中間にあるんですよね。ですから、その小中一貫校の中のまとめ役っていう形では伺っているんですけれども、わかりました。それではですね、去年の12月にみんなの参観会っていうのが行われたと聞いておりますけれども、そこに参加された人の声や意見などがあったら聞かせていただければと思っています。はい、答弁願います。教育部長。特定については私の方から答弁をさせていただきます。
実は昨年の12月の10日に、ちょっと事前の周知がちょっと不十分だったということでございまして、20名弱の統一地区の方を中心とした市民の方に、実際に子どもたちの授業の様子を見ていただきます。みんなの参加会というのを行いました。主な件としましては、明るくて便利な教室で、子どもたちが一人一人、楽しく授業をしていたというようなことがとても良かったというご意見。で、子どもたちが本当に気軽にですね、そのパソコンを操作をして、楽しみながらその集中して、授業に取り組んでいたということに対するご意見もいただきました。で、ある方からは4年生の授業を見たんですけども、自分もこうした環境で勉強ができれば、英語が楽しく身についたのではないかと、その ICT 機器の活用によって、先生や生徒それぞれが、集中して授業に取り組んでいるという、おおむね前向きな評価をいただいたというのが意見でございます。はい、再質問ありますか。はい、長岡議員。そうですか。参加会20名弱ですか。できればもう少し120何人中の20名じゃちょっと少ないのかなって思いますので、もうちょっとそこら辺 PR をして多くの人が参加できて、いろんな意見が聞かれるようにして、小中一貫校の良さを伸ばしていただければと思っています。でもう一つお聞きします。生徒が都立小中一貫校なんですけれども、生徒が減少の中で部活動が単独では難しくなってきています。他地区との合同部活動となると、都立の子どもや保護者にとっては大きな負担になります。新中学校の計画と合わせて生徒間交流等を早めに行っていくというような考えはありますか。伺います。はい、答弁願います。教育長。新中学校を見据えながら、その新中学校っていうのは3つの中学校が1つになるだけではなくて、それをある意味では核としながら都営の中学生とも連携をしていくというような形を取っていきたいと考えておりますので、その1つの方向開校に向けながら都営の子どもを巻き込みながら、時には行事で一つになっていく、または授業の中でも一つになっていく、また部活の中でも一つになっていく、そのような、伊豆市全体の中学生の交流ということを念頭に置きながら、諸活動を進めていきたいとは考えております。はい、再質問ありますか。長岡議員。都営の小中一貫校を大事にしてやってください。よろしくお願いします。それからですね、これからですね、伊豆市でも外国人労働者の増加が見込まれると思いますが、これから日本語指導が必要な児童生徒が転入してくるのではないかと思います。当然先生の負担が増えてくるのではないかと思いますけれども、その対応はどのようにこれからしていくのか、どのような考えがあるのか、ちょっとお聞きします。はい、答弁願います。教育長。はい、今現在のところは昨年も回答したと思いますが、日本語に困っている子どもたちはおりませんが、今後いつ起こるか分からないとは同じ思いでおります。その時には担任の先生がというよりも、主に日本語を支援員さん等を通じながら、取り出し授業といって授業の中ではなくて、時には国語の時間はとても無理でしょうから、他の空いている教室を得て国語の勉強していくなど、その子に合った、日本語教育をしていきたいというふうには考えております。はい、再質問ありますか。長岡議員。はい、先ほど産業部長にも静岡県 の外国語教育、外国人の日本語教育と合わせてですね、そういった子どもと親と一体となった、そういう指導もあってもいいのかなと思います。じゃあ次伺います。教育環境の整備ということでお聞きしますが、家庭と学校と地域の連携がこれからますます重要になると思います。家庭、地域、学校の連携協力事業の現状と課題、どのような教育を行っていくのかお聞きしたいと思います。お願いします。はい、答弁願います。教育部長。まず先ほども教育長から申し上げましたけれども、有志の子どもたち、地域の方に、朝から本当に夕方までですね、講演会運動や見守り運動で大変支えられているということについては、本当に改めて感謝を申し上げたいと思っております。その中で先ほどの家庭と学校と地域の連携ということで、特に家庭 の、親御さん方、特に、この子育てで、大変な親御さんたちが
ある程度、まあ、家庭の中でそのストレスを抱え込んで、子どものもののなかなか面倒を見られないというような事例もございます。で、社会教育課の方では学校家庭地域連携事業ということで、スタッフの方を5名ずつ配置しましてですね、まあ、先生方の OB とか研修を済まれた方が、ただなかなか家庭に入り込むのは難しいという状況がございますので、現在のところは子ども園に出向いて、その、まあ、こういうことがあってなんか困ったことだと相談してねというような講座みたいなものを開設しておりましたが、本年度からは例えば生きパラの方に、まあ、例えばクリスマス会なんかを買った、まあ、イベントですね、そういったイベントを、おしゃべりサロンというようなイベントを行って、そこに今3歳、0歳から3歳の親御さんたちが一緒に集まっていただいて、まあ、まず、まあ、顔を見知りになっていただいて、まあ、困った時にはいつでもいろんな相談窓口があるんだよというような取り組みを行っております。で、まあ、一応的にはその家庭の事情もいろいろございますので、改善に至っていないケースもございますが、そういった事務所の活動を通じてですね、家庭との連携教育を進めていきたいというふうに考えております。はい、再質問ありますか。5番の5は一括でよろしいですか。よろしいですか。市長、答弁願います。それぞれ担当する部長から答弁をさせます。はい、産業部長。それでは私の方から、ご提言についてお答えをさせていただきます。商業施設支援や観光事業に対する今後の取り組みでございますが、これまで実施をしてまいりました創業者支援事業について制度の拡充を図るとともに、新たに企業予定者の試行的運営を支援するチャレンジショップ運営事業を立ち上げるなど、商業施設の活性化によるにぎわいづくりを進めてまいります。観光事業につきましては、引き続き産業振興協議会委託事業として市内への誘客に向けたプロモーションや地域の資源を活用した新たな商品造成など積極的な PR を実施するとともに、オリンピック・パラリンピックを契機とした外国人観光客の誘客推進に向け関係団体と連携し取り組んでまいります。以上です。はい、じゃあ6名交通弱者について、健康福祉部長。はい、部長。高齢ドライバーが運転免許証の返納により日常の生活に支障をきたす状況が危惧されておりますが、健康福祉部では交通弱者の支援事業としまして、80歳を迎えた高齢者を対象に1年間に年度ごと1万2000円分の福祉タクシー、バス、鉄道利用券の助成制度を行っております。平成30年度においては2325人に、令和元年度に1月現在では2340人に発行し利用していただいております。質問ありますか。はい、長岡議員。じゃあすいません、6番の交通弱者支援について、お聞きします。今タクシー利用者は80歳ですよね。で、まあ、2340人いるということなんですけれども、行き来パス券の利用っていうのはどれぐらいか分かりますか。分かんなければいけないです。分かります。当たって違う。ちょっと、はい、そう、今言ったもんで、ちょっと答弁願います。しちゃったんですけど、総合政策部長、はい、行き来パスにつきましては、総合戦略課の方で担当しています。で、一応70歳以上の方が一定の料金を払って、まあ、1回につき100円という形での利用になっております。ちょっと今数についてはちょっと把握しています。申し訳ありません。はい、再質問ありますか。はい、長岡議員。振ってしまいまして申し訳ありません。まあ、タクシー券というのは4月1日発行の3月31日までという形で期限が決まっているんですよね、使用期間が。で、これも散々僕も取り上げているんですけれども、パス券の話を市長お願いしておきますけれども、パス券というのは誕生日が来た翌年の4月1日からということになって、何回もこれは言って、僕も過信だなと思っているんですけど、そのなぜ4月1日なのか、誕生日でない理由は何なんですか、それは。ちょっと若い人。ちょっとこれ違う質問だと思いますけど、答弁できます。はい、じゃあ総合政策部長。
思いますけど、やはりどこかでやっぱり制度というのは、まあ、区切りをつける必要がありますので、まあ、現状はまあそういう形での、まあ、70歳という形での、まあ、区切りをしているということで理解いただければと思います。はい、最初もありますか、長岡議員。これいろいろ見ていると70歳以上となっているんですよね。翌年の4月1日とは書いてないんですか。どっか条例とは何かその規則にあるんですか。翌年いかがですか。これは交通弱者で行き一発やってるわけじゃないですね。ちょっと質問が出れてると思います。ただすみません、はい、また個別にちょっといいですか。じゃあ個別にこれ僕の捉え方なんですけど、免許返納されるとバスを利用するというか関連から、行き一発券がどう必要になってくるという関連で行き一発の方へ向かったんですよね。交通弱者、要するに免許返納した人に対する市の取り組みが、それが行きパス券と僕は解釈してるんですけども、違いますでしょうか。まあ、今の質問は認めます。総合政策部長。免許を返納したというよりもですね、やはり多くの方にバスを利用していただきたいというのが第一前提になります。まあ、その中でやっぱり高齢者の方というのは当然やっぱり動く車とかがありませんので、ない方も多いものですから、まあ、そういう形での利用を促進しているという状況で理解していただきたいと思います。まあ、それとは別に高齢者ということでね、まあ、市の方の総合戦略でやっているのは中伊豆地区であるとか、まあ、天城地区でありますにはでおいては、まあ、バスのですね、まあ、予約型タクシーの、まあ、実証実験という形で、まあ、これまでも昨年度ですね、今年度も実施している状況はあります。天城地区につきましては昨年度でございません、平成29年度からやっております。で中伊豆地区につきましては平成30年度から実施している状況でありますので、まあ、そういう方の利用を含めまして、まあ、高齢者であるとかですね、まあ、そういう方の弱者の、まあ、通院であるとか、まあ、買い物ニーズがあるのかどうかというのを今調べている状況でございます。はい、再質問ありますか。長岡議員。すみません、申し訳ありません。ちょっと僕の方で解釈が違ったのかな。まあ、運転免許証を返すとなると交通手段は何のかなという形から、バスの利用ということを考えると、行き発券の利用、70歳の行き発券の利用が必要なのかなという発想からこういう質問をさせてもらいました。もし間違いなら訂正しておきます。じゃあすいません、7番お願いします。はい、7番目、最後の質問になります。答弁願います。市長。はい、市町を超えた広域の意見についてはとても大切な課題ですので、いろいろな事業で、どのような広域連携があるか、これは継続的に検討してまいります。現状についてはそれぞれ担当する部長から答弁をさせます。はい、総合政策部長。はい、まあ、広域行政サービスということでございますが、それにつきましては現在の住民用途の住民票等の証明書発行などにおいて、まあ、総合交付が可能なものもありますが、制度に基づく届けについては内容の審査が多くが伴うこともありまして、まあ、一律に受理することは困難な状況もあります。また身近なサービスとして一部の施設の総合の利用などは行っておりますが、まあ、システムのや事前予約のルールといった課題も残っているのが現状でございます。まあ、今後、まあ、住所地にかかわらず行政サービスを受けられる利便性の拡張はますますニーズが高まっていくものであると思いますので、まあ、近隣市町と含め引き続き、研究検討を続けていきたいと考えているところでございます。健康福祉部長、要支援者の関係で何か答弁ございますか。はい、健康福祉部長。はい、防災における広域連携につきましても平常時から各種、救急対応活動に関わる対応について各関係事業所と協議を行いまして、緊急時の応援要請及び実施に円滑に行えるように、防災時応援協定書の締結を進めているところでございます。また今回の台風第19号において災害時要支援者の支援課題も浮き彫りとなりましたので、引き続き検討していきたいと考えております。はい、それでは再質問ありますか。はい、長岡議員。まあ、広域連携というと、もう今こう僕が頭の中にあるのは三島市と伊豆の国市と伊豆市が
伝染センターでも住まれていろいろな情報が共有しているということで広域連携が必要かなと思っているんですけども、まあ、先ほど言われたように住民票だとかいろいろな手続きについては、まあ、広域連携ができているかなということは伺っております。ただそういうあの災害だとか何かについて例えば伊豆市の市民が三島市行ってその台風にあったときに避難所をで入れるかどうかっていうのもまたそこら辺の問題もあると思うんですけれども、そこら辺が広域連携の中でうまく連携を取っていただければと思っています。まあ、この3市の行っている電算センターをうまく使った中でこの広域連携を今やってるんですけれども、こういった広い面での防災の面でもその広域連携をつなげていければと思っています。今後よろしくお願いします。以上で終わります。はい、いろいろありがとうございました。これで長岡浩二議員の質問を終了いたします。